はい、皆さんこんにちは、フリースタイルフットボーラーのトミーです。はい、ということで来週に実は迫りました。7月のですね、29、30日、なんとですね、フリースタイルフットボールの全国大会が行われます。はい、ということでね、その情報をね、ちょっとアップしながらね、僕も出場しますんで、はい、ぜひね、応援しに来ていただければ嬉しいなと思います。なんとですね、今回場所がなんと横浜の赤レンガ倉庫で行います。今回はね、こちら、アーバンスポーツフェスティバル2023横浜ということで、日本最大級アーバンスポーツの、祭典ということでね、ちょっといろんなアーバンスポーツがね、いっぱいで、ちょっと組み合わせたちょっとイベントの一つのコンテンツで、ね、フリースタイルフットボールの大会が行われます。他にもね、フリースタイルフットボールの大会もそうなんですけど、スケートボード、BMX、ブレイクダンス、ダブルタッチ、パークアワー、あの、なんですかね、フリ、なんて言うんだろう、あれは。いろいろなんかちょっと障害物を乗り越えながら、ちょっと鬼ごっこみたいな形の、コンテンツもあります。なんとね、入場が無料でございます。素晴らしい。入場無料でございます。はい。前回やった時はちょっと新宿のちょっとね、ライブハウスみたいなね、クラブチックなところでちょっとやったんですけどね、今回はちょっとたくさんの方にね、多分見てもらえるように、入場者数、まあ観覧者数というかね、まあ、来るお客さんの数の予想が5万人とねなってます。はい、まあ、一つね難点がね、まあ、ございまして、まあ、炎天下の下でございますのでね、はい、熱中症などにねちょっとならないようにだけ、はい、気をつけてね行きたいなと思ってます。はい、フリースタイルフットボールの全国大会ね、毎年ね1回行われてますけども、はい、今回ですね、オープン部門 と、女性部門とキッズ部門のね3つの部門がありまして、僕はねオープンの部門で出場いたします。はい、今回は、60名ぐらいね参加者がねいますね。はい、29日に1日目予選やって、それで、決勝トーナメントが2日目に行うということになっております。はい、まあ、早速タイムテーブルなんですけれども、はい、まあ、何時に来たら僕見れるのっていうことなんですが、まあ、僕は11時に、ね、受付開始となってまして、12時にオープン一次予選ということでね、12時に僕は29日とスタートしますね。はい、で1時半にキッズワークショップっていうのが、まあ、あるので、多分、まあ、書いてないんで無料なのかな。はい、多分参加できると思うんで、よろしければね、あの、参加しに来てください。で2時に、女性の部門の一次予選をやって、で3時にオープン二次予選、ここでまた予選があるんですね。はい、3時にやって1日目4時半に終了ということになってます。はい、まあ、1日中ね、多分横浜赤レンガなんで、まあいろんなね、そこでアーバンスポーツも楽しめるし、まあ、かつね、そこの近くにね商業施設もたくさんあるん で、ぜひあの休憩がてらに遊びに来ていただければと思います。はい、2日目ですね、30日は、はい、ここで、30日までに、ベスト32が決まってますね。はい、ベスト32が決めて、でそこでもうトーナメントで、ね、もう負けたらおしまいっていう風になってます。はい、で11時30分、30日は、2日目はですね、11時30分、早いな。オープントップ32前半、ね、多分左側の人たちが多分、トーナメントをね、左側の人たちが多分最初やって、で、1時からまたキッズワークショップが2日目もあって、1時半からオープントップ32の後半、こっちの多分右側の人たちが多分やると思うんですけど、右側がいいな。どうやって決めるのか分かんないけど、そしたら朝そんな早くなくていいし、ウォーミングアップのね、する時間があるんで、ね。まあ、まず勝たなくちゃいけないですけどね、2日目ね。はい、で3時にから休憩入って、3時半にオープントップ16ベスト16の試合が始まり、4時半にオープンのトップ8ベスト16、あ、ベスト8、はい、ね、ちょ、僕ベスト8の壁が破れてないんでね、ちょっと頑張って破っていきたいなと思ってるんですけど、はい、ね、5時からは、女性の、決勝、キッズの決勝で、5時半から、オープンの準決決勝ってやって、6時表彰式、6時半終了ということになってますね。はい、ね、こんな感じでね、今回、まあ、その全国大会を始めてから多分2014年が多分スタートだと思うんですけど、まあ、その前にはちょっとレッドブルさんがずっとやってて、ちょっと
経営が変わって2014年から JFFC っていう名前でやってるんですけど、それ始まってからずっと越谷レイクタウンでやってて、でコロナでなちょっとまあなくなっちゃってオンラインになっちゃって、でこうで新宿のクラブでやって、で今回外ね、なんと初めてなんですよ、外が外初なんですよね。はい、どうなるかちょっと不安ではありますけど、はい、もう横浜の赤レンガなんでね、まあ風がねちょっと強くないことをね祈りますよね。本当になかなかやっぱ外と中じゃねちょっとね、僕たちもねちょっとプレーするねスタイルもちょっと変わってくるのでね、はい、ぜひねちょっとね熱中症だけは気をつけて頑張ってやっていきたいなと思ってます。はい、ということでね、こんな感じでまあ1日目2日目ってあるので、ぜひね都会なんで遊びに来るついでによかったらね、大会もこんなのやってるよってね、ぜひ知っていただければ嬉しいと思ってます。はい、ということでね、なんかまあ質問がございましたらね、僕が答えられる範囲でも、答えていきたいなと思いますんで、コメントなどにねぜひよろしくお願いします。それでは、当日全国大会頑張っていきますんで応援よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。バイバーイ。